が。その美しさは髪の潤いと艶から生まれる。美しい髪は健康な頭皮があってこそ。毛先まで滑らかにドライヤーで仕上げた後は専用アタッチメントでのスカルプケア。アデランスの美髪メソッドが生み出した新しいビューティー機器です。カミガには様々な特徴があります。ヘアドライを約 50% 時短可能にした速乾性。一般的なドライヤーは風の吹き出し口が一つですが、カミガには二つあります。二つの吹き出し口から出る風がドレープ状に髪を押し分け、広範囲に風を届けることで速乾性が向上しました。カミガブローで静電気を 96% 低減。ブラッシングをすると髪はプラスに、ブラシはマイナスに帯電します。カミガブローの風はプラスとマイナス2つのイオンなので、髪とブラシそれぞれの静電気を抑制、キューティクルを守ってサラサラな髪に仕上げます。カミガブローで潤いのある髪に、プラズマクラスターイオンを含んだ風が髪の潤いを長時間保ちます。ドライヤー使用後は髪の水分量が 16% アップ。その効果は朝から夕方まで約8時間続きます。 NLED ビームが髪と頭皮にアプローチ。毛髪のプロフェッショナルアデランスが長年研究をしている波長630ナノメートルの赤色 LED NLED ビームと、近年美容業界でも注目されている青色 LED を搭載。髪と頭皮にたっぷりと LED を照射します。髪がハンドで頭皮を包み込み爽快な気分に。人の指をイメージした髪がハンドフィンガーが頭の丸みを捉えてフィット。上下左右にスライドさせたりバウンドさせたりすることで頭皮へ心地よい刺激を与えます。センサーで風の温度を調整するセンシングドライモード。熱ストレスや過乾燥を抑えるためにセンサーが髪との距離を自動でセンシング。髪の表面温度を目安55度以下にキープし、優しくヘアドライをしていきます。カミガの主な使用方法についてご説明します。まずは電源を入れます。そして風量を選びます。コールドボタンは短く押すと冷風モードのオンオフが可能です。長く押すと赤色 LED および青色 LED の点灯パターンの切り替えができます。そしてモードボタンを押して運転モードを選び、お好みの設定でご使用ください。ハンズフリーでご利用になりたい方は付属品のスタンドにセットしてご使用ください。セット用ノズルを取り付けると風が集中するので目的の箇所に当てやすくなります。続いては運転モードについてご説明します。モードボタンを押すことで6つのモードに切り替えることができます。ホットと書かれているモードはスピーディードライモードです。高温の風でスピーディーに乾燥が可能です。センシングと書かれているモードはセンシングドライモードです。動作表示部中央の距離センサーで頭部との距離を測定して風の温度をコントロール。
温度 LED が色でセンシング状況を表します。髪の表面温度を目安55度以下に保ちながら優しく乾燥します。ビューティーと書かれているモードはビューティーモードです。周囲の気温を自動感知して温風と冷風が交互に出ます。スカルプと書かれているモードは地肌ドライモードです。約50度の低温風または低温風と冷風を繰り返し優しい風を発生させます。髪がワンと書かれているモードはアタッチメント装着していない場合は髪がセンシングモードになります。赤色 LED と青色 LED が点灯し、髪の表面温度が目安55度以下になるよう温度を自動でコントロールします。アタッチメント装着している場合は髪がスカルプモードになり、約50度の低温風が発生、優しい風で心地よくスカルプケアが可能です。髪が2と書かれているモードは髪が弱冷風モードとなります。アタッチメント装着時、未装着時ともに赤色 LED と青色 LED が点灯し、弱冷風の静かな風が発生します。静かに優しくヘアケア、スカルプケアが可能です。髪がハンド、髪がカッサによるスカルプエステについてご説明します。ブラシなどで髪のほつれをほぐし、乾いた髪にご使用ください。電源スイッチがオフになっていることを確認してアタッチメントを取り付け、電源をオンにし風量をセットにします。髪がスカルプモードが熱いときは冷風モードまたは弱冷風モードへ変更してください。マッサージは一箇所に当て続けず、滑らせるようにマッサージしてください。押し当てすぎず心地よい強さで行ってください。髪がカッサは生え際や頭頂部のポイントケアに効果的です。くるくると回すように使うことで頭皮を心地よく刺激します。ヘアケアからスカルプケアまでオールインワンで、丸ごとしなやかに美しく、ドライヤーの新条件、カミガ。